の子のことを考えただけで頭がぼーっとしちゃう。なんやろう、この気持ち。こうして君を眺めているだけでとっても幸せな気分。あの子、来週引っ越しするらしいで。来週引っ越しするんやで。どうするも何も僕には関係ないやん。関係ないことないやろ。ほんまは春子のこと好きなんやろ。なんで僕は何とも思ってへんって。あのな、クラスの全員気づいてるで。なわけないやろ。あ、春子のこと好きなみきおくんや。バイバイ。春子来週引っ越しするらしいで。泣くなよ。じゃな。な。わわわ。その思い伝えるだけ伝えや。じゃないと後で絶対後悔するで。だから何とも思ってないって。じゃな、頑張りや。バイバイ。ちょっと。